みんな気をつけろ。なんだ、背の高い人間。見た目は人間っぽいけど、なんだか違うような。ドド大魔王、クレイが会いに来たよ。新刊していいから。審判だな。そう、クレイを審判していいよ。おいおい、何言ってんだ。大方、言葉の意味をちゃんと理解していないのだろう。ねえ大魔王、どうして返事してくれないの。クレイが遅くて怒ったのかな。あのね、ごめんなさい。今度は謝ってる。クレイってば、何考えてるのかな。大魔王、クレイが来たのに何の反応もないね。人型のからくりのようだ。反応がないのを見るに、おそらく壊れているのだろう。前に見たことあるの？あくまで推測に過ぎないが、服装を見た限り稲妻から漂流したもののように見える。稲妻だって？すっごく遠いとこじゃないか。ああ、ここは独立した海域だ。どの国にも属していない。この海にとってこのカラクリは異邦人と言えるな。しかし今の稲妻の現状でこういったことが起きるものなのだろうか。動くことのない異邦人、変だな。誰かがここまで持ってきたのかな。大魔王、動かないの？クレイ、大魔王は疲れているのかもしれない。そう、寝ちゃったんだ。クレイがなかなか来ないから待ちくたびれて居眠りしちゃったんだろう、きっと。そうだよクレイ、今はとりあえず他のところで遊ぼう。大魔王が起きたらまた戻ってこようね。本当？本当だよ、大丈夫だから。あ、クレイ気づいちゃった。これは本物の大魔王じゃない。本物の大魔王はまた別のどこかにいるんだ。そうだな。クレイ諦めないよ。待ってて大魔王、絶対見つけてみせるんだから。また走って行っちゃった。子供は元気だな。ちょっと待ってよクレイ。これを見て。あ、これ積み重ねられた石と、それに小さなお花。この感じ、誰かを祀ってるみたいだね。急に褒められると照れちゃうな。でもこの辺りにあるのはあの稲妻のからくりだけだぞ。まさかそれを祀ってるのかな。そうかもしれない。あのカラクリは何か人のためになることをしたのかもしれない。私たちが目にしたこれらはこの海域に人が存在したことを意味する。しかしこれだけではどのような文明であったかは判断できない。それにここに来るまで人間もその計らしきものも見ていない。神団長、クレイ、あっちを見てきていい？構わないが、気をつけるんだぞ。うん。クレイはまだ子供だから、危機感に欠けている。旅人、私たちは冷静に現状を捉えよう。正直言うと、最初に手紙を見たときは、ただのいたずらかと思った。オイラたちもだ。私もだよ。でも、子供にこんないたずらする人いるのかな。この島の存在を知っているのは
ほんの一握りだろう。その上あのような精巧なからくりまで用意している。これはいたずらではなく長いこと計画をしてきた罠なのかもしれない。油断しないようにしよう。バーバラお姉ちゃん、クレイどうしたの？大魔王、クレイに会いたくないのかな。どうして？だってドドコはクレイが好き、クレイもドドコが好き。クレイとドドコを引き裂けないって分かったから大魔王が出てこないのかも。クレイ、ドドコと離れ離れになるのが怖い。お、クレイ、ほら、これを見て。バドルドーだ。おねえ、ジン団長から聞いたんだ。クレイ、ずっとバドルドー祭に参加したかったんだって。うん、クレイ、バドルドー祭に参加したい。これは私がクレイのために作ったバドルドー。クレイが望むなら毎日がバドルドー祭だよ。やったー。だから元気出して。大魔王に会ったらドドコとクレイが一緒にいれるよう私たちが説得するから。うん、わかった。任せろ、きっと見つけてみせるからな。どこをどう探したらいいかはわからないけど、とにかく見つかるさ。うん、まずはこの辺りをしっかり探索してみようぜ。Yeah.